つい解体工事が終わりました。イエーイ。タクヤとスマコのドリーミング計画ボリューム2。はい、ということで、はい、この企画は、タクヤとスマコが、土地と建物を購入して、一から、ドリーミングでポップな、そしてキュートな、施設を作るっていう、奇跡をたどる、動画になってます。はい、今日は、この間の動画から、1週間ぐらい経ちまして、ついに解体工事が終わりました。イエーイ。ということで、ボリューム0をね、見てない人はまだ、見てほしいんですけども、ボリューム0では、ぐちゃぐちゃの建物、うん、昭和時代のカラオケのまんま残ってたので、それがもうぐちゃぐちゃの状態だったのを、載せたと思うんですけども、それが解体されてまっさらの状態になりました。ほんま建物だけで1階と2階のなんかあの何になって、どれぐらい、自分たちが購入した土地と建物が広いかっていうことが改めて認識できた感じです、うん、皆さんにもどれぐらいの広さかっていうのが多分お見せできると思うので、うん、今回で、ビデオを回してます。なので一回見てみましょう。見てみましょう。ではどうぞ VTR。皆さんどうでしたでしょうか。綺麗になりました。割と広かったです、ね。うん、で、これから、あれですね、どういう壁にするか、うんうん、どういう、床にするかとか、どこに仕切りを作って、どこの部分をスタジオにして、それが重要よな。ね、あんだけこうなったらさ、大変ですね、うん。今めっちゃ絶賛決めていってる途中なんですけども、うんうん、割と。大変ですね、うん。まあ2階上がるその階段の色とかもどうしようかとか、うんうんうん、階段ちょっと急すぎなのかな、うん、そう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 。階段の広さ変えれるの知ってました？この部分階段潰すのはお金いるから、その今ある階段の上にさらに階段をかぶせるみたいな言うてたな、うん、大工さん。ところにキッチン作ってとか、そう、キッチンの厨房に使う冷蔵庫何にするとか、ほんまに考えたことのないレベルの話をやってるよな、はい、多分マイホーム作るより大変なんだ、うん、かもしれへん。だってまあちょっといろんな人の助けを借りながら、ただ今見積もりを制作しております、うん、はい。見積もりができたら大体ここにこんなん置いてみたいなのが多分できてくると思うので、うん、それがまた決まったら第、ボリューム2ですかね、次は。だから次がボリューム2。ボリューム2をまた撮りたいと思います、うん。またそれまで楽しみにしておいてください。はい、じゃあそんな感じで、タクヤとスマコのドリーミング計画ボリューム1、これにて終了です。バイバーイ。また2でお会いしましょう。スマコちゃん、松永クラブ何あげたいの？あげたい？うん、動画？うん、ディズニーに行く。ディズニーに行く。ディズニー一周動画。うちらのディズニーの回り方。クラウドでは、スマコの YouTube、YouTube、この YouTube が面白い。お、YouTube であんの？うん。この YouTube 動画が面白いっていう解説動画と、タクヤのディズニーニュース。そっちの方が絶対おもろいよ。そして、ユニバがもうちょっと行きやすくなったらユニバ、うん、ユニバで行きたいねとかグッズ紹介とか、ちょっとディズニーが遠くてあんまり行けないんで、ユニバでちょっと練習しよう。いいよ。一応松永クラブは、去年の4月から始めたからもう1年経ってる。全然更新しないから、今日からちょこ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 上げていきます。はい、上げていきながら慣れていきましょう、うん、慣れていきましょう、皆さんも。あ、ダミーバイバイしてないやん。
Oh, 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 oh